日本静岡県浜松市浜北区内野内野は、静岡県浜松市浜北区西部の地名。五人屋川堤防の桜並木内野は、平坦な場所に位置し、水田が多い。地域西側を流れる五人屋川は、護岸工事が行われていない箇所が多く、水生生物の宝庫として、地元の人に親しまれている。北で平口、東で、小松、南東で、東区西ヶ崎町、 南西で、東区遊玉北町、半田町、西で、染時代、内野台と接する。区域の大半が内野台、染時代として、区画整理事業が進んだことで東場域から分離され、一部の土地が飛び地となっている。染時代は、内野台、半田山、遊玉台などに連なる、市内北部の新興住宅地の中心としての発展が期待される。近隣は、 内野自治会が管理しており、この下に内野城、内野家、内野西、富岡、内野小島、雇用促進住宅、染め時代一丁目の各町内会が配置されている。2018年12月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。当地内に鉄道は通っていない。 赤門上古墳町内の警察の管轄区域は以下の通りである。内野台は南西と北西の2カ所で接している。ありがとうございます。